もピオキングです。今日もですねトロールコースやっていきますか。で今日のトロールコースすごくね楽しみにしてるんですけど、そのわけはね、今左上にさ CATEARS っていうなんて読むかわからないからね、英語の綴り読んだんですけど、ケイティアースみたいな感じの人、あの方ね韓国の心理学者らしいんですよね。それをコメントで教えてもらって、でその方のトロールコース僕も結構遊んじゃっててあまりなかったんですよ。じゃあその方がいいねをしたコースだったら心理学者が認めたコースっていうことなんじゃないんですかねもうトロールの王様が認めたコースみたいな感じになっちゃってますけど、それじゃあ早速やっていきますか。まあ、ここはまあ初見殺しなさそうこういう感じ今日の初見殺しはそれじゃあここはすぐ右に行ってよさそうだね。すぐ右に行きます。オッケー。そんで、あ、ここはピンクコインなんだね。でもなんかこの音楽大丈夫？この音楽大体やられるパターンなんですけど、何もなかったね。そしてここは右。いや、なんか作り込まれてる感半端ないねこのコース。じゃあここ入ってからの右しかないもんな。右行ってあのキノコ取るしかないよね。よし取りましょう。合ってる。トゥルルテッテトゥで合ってて、次はこの雲を抜く感じだね。なんか初見殺しかあんまないね。いやこっちで合ってるの大丈夫？合ってない。合ってないね。いやーこのファイヤー取らないかんね。それじゃあここは雲抜いて左を失敗しとこっか。左を失敗してファイヤー取ってここを溶かしていく。これで合ってる。そんでこれ取っていくあ、ここチャッカマンだね。うわ久しぶりだねボブ。チャッカマンするよ。いやもう右のやつら無視しといていい。チャッカマンさせてもらいます。チャッカマンちょっとチャッカマンさせてくれよ。ちょっと外したじゃねえか。このカロンがあったらダメっぽいね。なんでここで一旦カロンを壊しておいて、下に行ったら多分ボム兵をチャッカマンできるんじゃないかな。さあチャッカマンの時間ですよ。チャッカマンザバーねーぜでここで当たっていく。で落ちる。うわこれすげえ怪しい。でも左に行くしかないよね。ドクロ行ってくれ。よっしゃー今更なんだけど言っていい？ USA キノコってさトゥルルトゥッテッテって言った方が言いやすくない僕そう思うんですよ。でここで左にジャンプ。よし大丈夫こっちで引っかかってない。こっち大丈夫ですか？いや大丈夫。いやこれ倒すよ。おいワンキル。それじゃあここはあのチョロプーが出てくる前に早く左に行かなきゃいけないから、このままダッシュしていきます。常にダッシュダッシュしすぎました私。いやここがきっと荒れてるでしょ。鉄球。よし。いやー、そういえばね最近思ったことがあってね、ちょっと聞いてくれる？コースを始めた時ってまだあんまりねエンジンが正直かかってなかったりするんですよ。でもねとあるコメントがあって、ピオキングさんはあの元気がなくてもトロールコースでねあの騙されるうちにどんどん元気になってくるから大丈夫って、まあ、そういうコメントがあったんですよね。あながち間違いじゃねえなと思ってどうせあれでしょ、このコメント聞いたらまたみんなド M とか言うんでしょ。さあここはダッシュ。そうここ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 、この四角の場所追ってみる。ここ追ったら当たらないみたいな。やっぱり。いや待ってよトゲゾウが通り過ぎてすぐ右この辺よしよしでジャンプオッケー。このトゲが行っていこう。なんか危ないねあのトゲ。いや逆に追いかけてみる。追いかけるのが正解みたいな。いやここはすげえ怖い。どうしようこれ待っていい絵だな。取ったらどうなるの。取ってみます。右よっしゃ勝った。もう今日勝ちだね。でこのまんま花ちゃんは踏んでって下でいい。下行きますね。多分ここまでは普通に行けると思うんだよね。で一旦右行ってみよっか。なるほど、このオンオフをして右に土管に入る的な感じかな。はい、よっしゃ待って今花ちゃんの後ろピンクコインあったよ。大丈夫大丈夫。何何何何これ。いや待って、はーちゃんの後ろにピンクコインがあったんだって。輝いてるよねあそこ。うわ絶対あれ取らないけんパターンだ。
いやお前いんのか。そういえばね、ちょっとみんなの力をね貸してほしいんですけど、 2,3 個前ぐらいの動画にさ、トロールとスピードランが一緒になったコースやったの覚えてる？それがね結構面白くてさ、でもねトロールとスピードランのコースってあんまりないんだよね。あれから僕ね結構探してるけどなかなかなくって、知ってる方いたらねぜひ教えてほしいなっていう、そういうあれ、そういう、うん、そういうの。じゃあここは一旦オンオフして良さそうだね。一旦オンオフしてからの、あ、ここででも上に上がったらあれか、金魚にやられるもんね。また戻ってボム兵が下に行く感じでしょ。そんでここで降りる。オッケー。でこれまだ右行けないもんね。だからこっちしかない。あ、やっぱそうだよね。そして、あ、中間ポイント、すぐ右に行ったら危ない、すぐ左行ったら危ないよ、これ。落ち着こう、落ち着いていこう。いやー、マジナイス、中間。で、ここでドアに入ってから、うわ、どういう感じこれ。あとピンコイン1個だけじゃんね。どうなる？右！よし！で、下に降りよう。うますぎ、うますぎ。うわ、ここは左でいいの？右なんかいるんだよね。あ、でもどうせここ行けないか。下に降りてみよう。こっちが正解なんじゃない？いや、左！大丈夫！いや下降りてみる。はい！よし！うまい！引っかからん！思いっきり左に行ったらいけるパターンあるよ。おりゃー！多分ここでジャンプする。そう！そして右！合ってる合ってる！何今の！何よ！もう一回ここでジャンプして、こう！そして右で右押しっぱ、それでいける。なぬにに、ちょっと待って、ここむずくない？ここは何もしないでいいってことかな。何もしないよ。よし、すぐ右逃げよう。これで合ってるね、きっと。で扉で合ってる。これサムネんとこじゃないの？そうだよね。あのサムネ何なんだろうね。なんか竜の落とし子みたいな感じだったけど。それじゃあここの土管に入って金魚を避ける。まず金魚を避ける。何もしないで金魚を避ける。そう、そんでこの土管に入ろう。あれなんだろう、ヒントかな。一応覚えておこう、あの矢印のとこ。うーわ、ややこしいな、んこれ。右が正解なの、左が正解なの、どっち行こう。左行ってみよっか。で、あ、てれれてってていいか、よかった、金魚かと思ったねえまだまだ大丈夫だまだ大丈夫だよね。てれれてってていいわ。それじゃあここ左はダメだったのか。なんで右、なんでなんでそっちも違うのよ。ここだから左は合ってたんだ。左合ってて、この間に入らなければいいだけの話だね。で、ジャンプ、よし、こっちで合ってるで。うわ、どうしよう。多分ね、あの羽メットを持ってここで投げるパターンだよね、きっと。そう、絶対そう。頼む、あれだ。うわ、 P があるよ。 P は何なんだろう。一旦投げてみるね。 P はめちゃくちゃ気になるね、あの P。 多分ね、罠だと思う。うん、大丈夫大丈夫。で、ここで上に行く、いや、右に行こっか。こっち抜きます。はい、オッケー。で、ここのちくわブロック降りよう。なーにー一旦 P 押してみようか。 P 押してなんだ、ここ一旦ちくわ落としてすぐ左に逃げようか。こう、よし、落とさなくても大丈夫。で、もう一回、なんで2回も来んのなんかすごい罠に引っかかってしまったじゃあここは2回来るね。3回目も来るかもしんないからね。1回、そしてもう1回、よし、でもう1回。何回来るんだろう。定期的に来るのかな、これ。違うのかな。いや、2回で終わり。頼む、3回目はないでよし、あぶねえ。そしてここでチビになればいいのか。いや、なんかね、ちょっと動いてるんだよね、この大砲。わかる？あれがね、めちゃくちゃね、怖いっていうか。じゃあここはドカンだね。こっちしかない。あと一つなんだよね、ピンクコイン。あと一つどうするんだろう。ここは上だね。で、左から行こう。なんかここ出そう。ここ隠しブロックあるよ、きっと。もうこういうのやめてくんない？叩きたくなるやんか。叩け！うわあバカめ。バカめっていうか、
これは何のあれなんだろうね。引っかからせる気はなかったよね。じゃあ下に行きます。あれ、どういうことですかこれ。どういうことこれ。多分なんか変わってるでしょきっと。頼む、なんか変わってて、きっとなんか変わってるはず。あれ、あ、何も変わってないの。あれ、変わってる変わってる。ほら、さっきと違うステージが。オッケーオッケー。じゃあここで左にダッシュして、行っていい、行っていいんだー。危ねえ。よかったー、引っかからんかったね。でここで右ダッシュだね、きっとこっち。よし、うわ、うますぎ。今日めっちゃうまくない。でここは何もしない。あー、終わったー。こっちが正解っていうことはないかな。ねえ、ここ何、バブルでしょどうせ。お前かーい。じゃあここはすぐジャンプして避けよう。この陸地に使われてジャンプ左。なに。いや、これむずい。ここからなんかむずくなってきた急に。ここで右パン、オッケー。でこれは捨てていこう。うわ、これどういう感じだろうね。今今今今。うわ、危ない、あいつ危ない。頼むから、どいてくんないかな、そこ。ここで右ダッシュ、はい、オッケー。でキノコいる、いるよねきっと。先っちょで取れ。なんでやられんの。え、ここ取っていいよね。だって取らなきゃいけないよね、右のドア。なんで取ります、オッケー。ですぐ逃げる。そして右の土管に入ろう。いや来たね、ちょっと片言取ったね。ここは何もしない。でこのドアでいいの。いや多分、っていうかここしかないもんね。そんでさっきとまた似たような感じだな。これ左行って USA キノコかな。いや絶対そうだね。頼む、 USA。 何、そっち、なんでさっきと違うやんか。一旦左に行ってすぐ右に行こう、はい。で USA ジャンプ。やった、当たったね。うわ、ここもさっきと絶対違うパターンでしょ。一旦ここに P スイッチが、いや待って、オッケー。そして投げていい、絶対投げていいはず。いけよらちょっとちょっとあれだったね、言葉がよろしくなかったね。じゃあここは降りて一歩でしょ、でしょ、何もなんないもんね。一回落としておく。ですぐ右、よし。でチビになっておこう。あ、いや、こっちで合ってるっぽくない。ほら、チビになったらいけなかったよこっちに。ほらほら、なんで上、よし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 。でここでチビになって右だね、オッケー。さてドクロキノコに一回乗らんっていきたいけど、乗ってしまうね絶対に。なんで右ダッシュしてドクロキノコを多分追いかける感じでいこう。なんでそうなんの。それじゃあここのドクロコースター乗って左に行こっか。すぐ左、いや多分これで合ってるよね。絶対これ合ってる。でここは右に行って P 押して、ここ P 押すしかないね。 P 押してすぐ左に行こう。 P 押してすぐ左。なにこれ、こっちで合ってんの。あれ、土管には入れんかったよ。左を失敗してたんだけど土管に入れなかったんだよね。待って、これはもう下行くしかないね。ヒップトラップ、いや絶対これやられるでしょ。ほら、あ、なんか右にいるね。右にいるんだけど、これでまたなんか変わってたらいいんだけどね。うわ、またこっから。まあそうだよね。いや、しんど。これね、結構中間ポイントからさっきのところまでがめっちゃ長いんだよね。はぁ、待って、今ジャンプしてたらゴールできたってこと。うわ、マジかよ。うわ、なんか死に耐久しそうじゃない、ここでリアル…てんてんてん。うわ、なんだろうね、ここ。あ、鍵手に入れれたね。こっちが正規ルートっていうパターンもありえるよ。
うわ、このギャラクシーの音楽はやべえやつだ。来ました、死に耐久。どんな感じなんだろうね。まあバネがたくさんありますけど、これはまあ確かね、端っこの綱って登れないんですよね。右向いて登らなきゃ登れない、確かそう。でここで、あ、なるほど、こういう風に行けばいいのか。あ、今回の死に耐久は結構簡単かもしんない。ほらほら、うますぎ。なるほど、あの隙間に綺麗に入るから、あの隙間を左行った瞬間、左左、オッケー。で、で右行って、ここでジャンプ。なんでよ。ギリギリ針が届かないように設計してんのね。いや、これちょっと地味に難しいんだよね。ほっ、で、ここでね、右に行った瞬間ね、左を失敗する。左。むずい、マジむずけよ、ここ。よっしゃ、来た、ジャンプ。ここでジャンプだったね。そう、ジャンプ。さっきと違うやん、なんか、え、話が違うやんか。え、なになに、てか、ピンクコインもなんか残り1個、残り1個じゃねえや、1個しかね、持ってない風になってるけど、あれで、ジャンプでしょ。あれ、戻ってきた感じ、これ。うそ。また最初から、ここ、うわ、最初からっぽいね。あ、でもなんか違うね、ここ、青ブロックがある。あ、ほらほらほら、こっちが正規ルートなんじゃないの。あの、死に耐久でね、やられたと見せかけて、こっちが死に耐久、死に耐久じゃない、こっちが正規ルートみたいな、そんな感じでしょ。そしてここの土管入って、あ、 GG って書いてる。グッドゲームだったっけ。こっち正解っぽいよ、頼む。また最初からやめてね。なんですか。なにこれ、え、あ、もうドアに入るしかないよね。ドアに入ります。どうなる。あ、ネットくれた。ここで上に行ける。あ、あ、これはゴールだね、絶対ゴールやん。で、ここで左に行ったら、いや、びっくりした、今絶対やられたかと思ったんですけど。いや、このコースは本当に心理戦っていう感じのコースな気がしたね。いつものトロールコースとね、やっててちょっと違うなって、あの、思いました。それじゃあ今日もご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。